少なくとも8人が安否不明となっている南阿蘇村では今朝の気温が 2.6 度まで下がりました。懸命の捜索活動が続く現場近くから中継です。今も女性1人が安否不明になっている南阿蘇村の土砂災害現場です。昨日の夜、こちらの宿泊施設の客とみられる男性1人が発見され、その後死亡が確認されました。今朝は6時50分から自衛隊員らが黙祷を行った後、自衛隊、警察らが400人の規模で3日目の捜索が再開されています。昨日、国交省の航空写真で現場の山の両側に亀裂が見つかったということで、自衛隊の監視部隊が山の状態を常に目視しながらの作業が進められています。またここから車で10分ほど離れた5人が安否不明となっている高野台地区では、今日午前8時ごろに新たに1人が発見されました。今のところ身元や性別、安否などは分かっていません。行方不明者はまだ少なくとも全体で8人いるということです。こちらの現場では愛知や横浜など全国から集まった災害救助犬6頭も投入され、先ほど10時過ぎには担架も準備されるなど、地震発生から72時間を過ぎて緊迫さが増しています。今朝も8時過ぎに大きく縦に揺れる余震がありまして、場合によっては長時間の中断もあり得るということです。今も時折作業が止まるなど厳しい捜索が続いています。今後は24時間体制で夜通しの作業になるということです。こちらからは以上です。